クラスに一人はヒール、職場に一人はヒール、こんな人と仲良くなりたいなら動物に聞いてみよう。とにかくおとなしい無表情の人、何考えてるかもわからない、話しかけづらい、嫌われてるわけでもないけど嫌っているわけでもない、ただ話したことない、どうしたらいいんだろう。クラスに一人はいる、職場に一人はいる、どうしたらいいな、悩んだら動物に聞いてみよう。クラスに一人はいる、職場に一人はいる、こんな人と仲良くなりたいなら動物に聞いてみよう。クラスに一人はいる。例えば鳥っていうのは人間と実は違っていて、人間は三色型と言われる色覚を持っています。で、赤とか黄色とかあれですね。そうですね、はい、で鳥の場合には四色見えるんですね。四色、はい、紫外線と近紫外、例えばカラスってすごく地味で、はい、こんな感じですよね。ああ、いた、はい、基本黒ですよね、はい、でカラスとか球環鳥とかって鳥の目から見ると玉虫色に実は光っていてメラメラしてたりするんです。メラメラしてる、あ、僕らには見えないってことですね。そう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 、メラメラしてるっていうのはなんかカメラとかで見れるんですか？あ、見れますね。 UV の光を照射して UV を見ることができるカメラで撮ると、うんうん、あ、できる、見ることができる、うん、それで見るとこんな地味なカラスだけども、うん、実は玉虫色だったりメラメラしてたりとか、はい、いうふうに見えるってことですね。はい、はい、そうなんです。こんな地味な、あ、ってことは、うん、あんまり見た目で判断しない方がいい。あ、そうですね、そうですよね。自分だけが、うん、自分がそう見えるけれども、うん、あ、そうですよね。実はもうちゃんと輝いていたりだとか、うちに秘める何かがあったりとかするから、うんうん、見ようによってはっていうこともあると思うので。なるほどなるほど、パッと見で判断しない方がいいかもしれないですね。なるほど、そうなんですね、うん、ちょっと長い時間かけて仲良くなってみたいと思いますありがとうございます。はい、ありがとうございます。二人目は会話が噛み合わない人、質問してるのに聞きたい答えと違う、話してるのに伝わってない気がする、タイミングが悪い、どうしたらいいのか、そんな時動物はどうしているのか。鳥の場合にはですね、はい、デュエットと言われる行動が知られています。人間もカラオケとかスナックとかでおじさんと、あのカナダからの手紙とかあるじゃないですか。ちょっとわかんないですけど、はい、最近デュエット曲ってあんまりないから、はいはいはい、あ、わかんないな、まあ、ヒロシャンドキーボーとかですよね。あ、わかんないです。あ、ちょっとカナダからここカットしますね、はい鳥も、デュエットするんですけれども、はい、鳥の場合はつがいになっているオスとメスがデュエットすると言われています、うん、で、ちょうど人間の男女のデュエット曲のように、うん、オスがピヨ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 って歌ったら、うん、メスが間髪を入れずにピヨって歌うみたいなのをこう、うまく互い違いに組み合わせるっていう、組み合わせる交互関係っていうんですかね、あうんの呼吸で、あ、せよーよーですね。そうそうそうです、そうです、はいはいはいそれは何だろう、私は、はい、で、そんな風にしてですね、はい、ここで重要なのはですね、はい、このデュエットってすぐできるもんじゃないんですよ。あ、そうなんですね、うん、そうなんです。で、それがすごいのは、例えば私のパートがピーピーだとしたら、その間のインターバル何秒とかっていうのがあるじゃないですか。まあ、ありますね。で、そこを綺麗に埋めるように相方は入れていくんですね。へー。で、なんだけれども、それがすぐできないっていうことなんですね、うんうんうん、で、やっぱり鳥だったとしてもそのデュエットするには、うん、長い間お互いにやってるうちにうまく調整されて綺麗なデュエットが歌える、うまくなってくる、すぐっていうよりは、はい、少しずつ少しずつこううまく息が合うっていう部分は、その関係性が時間を経過することで育まれるものっていうのはたくさんあるよというふうに思うし、それは鳥のデュエットにも非常によく現れるもの。鳥ですら時間が経たないとうまくこう掛け合いとかタイミングが合わないんだから、人も焦らないでいいんじゃないかというところですね。わかりました。ちょっと焦らずに少しずつ掛け合ってみたいと思います。ありがとうございます。3人目は全部一人でやっちゃう人、他の人にやらせるよりも自分でやった方が早いと。
だけどいつも倒れそう、辛そう、悲しくなってくる。どうしたらいいのか、どういう声をかけたらいいのか。どうなんですかね、そこのところ。やっぱり協力とか分業って大事で、うんうん、多分その方が最終的にはパフォーマンスが上がると思うんですよね。そうなんですよね。鳥とかだとどうなんですか。あ、鳥の協力し合う関係っていうのは、うん、つがい同士で分業するってよく見られます。はい、鳥の場合だと、はい、種によって違うんですね。例えば、はい、巣作りは全部オス、餌を運んでくるのは何とかっていうのは結構決まってたりするんですけど、で私たちがやってる分鳥の場合には、はい、特に巣作るときは、はい、お父さんは巣材を集めてくる、はい、藁みたいなものを運んでやってくるんですけど、で、お母さんは内装をやるみたいで、その運んできたのを組み合わせて編むみたいな。なるほど、搬入業者と施工業者です。そうなんですよね、はい、そうで、まあ、お父さん運んでくる、お母さんはだいたい出来上がりかけた巣の中に座って、うん、運んできたやつを、これは嫌い、これは、うん、あとダメ、こんなんダメ、こんなんダメ、うんうん、って捨てては、もっとちゃんといいの運んできなさいみたいなことをやって、で中を内装をやるみたいなのをよく見ます。やっぱ一人だと難しいっていうことなんですか。あの鳥って一人で子育て結構大変なんですよ。あ、死ぬぐらい大変です。死ぬぐらい大変なんだ。死んじゃうんだ。なるほど、はい、じゃあちょっと僕も後輩に、鳥も結構分業してることだし、ね、はい、一人で頑張んないで僕らも一緒にやるよねっていう声掛けをしてみようと思います。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。一つでも心当たりがあるなら動物に聞いてみよう、動物にコミュ力を学んでみよう、動物に学ぼう、イエーイ、ボーボーまあ、なななななな、動物に学ぼう。